山形県酒田市のバイク屋鈴木モータースです。やっとですね、当店に鈴木のスウィッシュがですね入荷いたしました。やっぱりですね、このトリトンブルーメタリック、カラーリングが4種類あって、青、赤、白、黒の4種類があるんですけども、白、赤、黒はですね、すぐ入荷するそうなんですけども、青がですね、やっぱりテーマカラーであり、今の鈴木のオンロードバイクですね、一番人気のカラーなので、青がやっぱりすごい入荷に時間がかかっているというふうなことで、うちもですね、新車ご注文させてもらってから1ヶ月半かかってですね、やっと昨日入荷の方いたしました。まずですね、外観を一周見てもらいましょう。すっごいかっこいいですよ。これ 125cc の原付日誌と言われるですね、スクーターでございます。排ガス、新排ガス規制にも、ね、適用した、モデルと、ニューモデルと出たばっかりですね、になっております。で、こちらの車両は当店の販売車両でございますので、もしですね、スイッシュをお探しの方であれば、現在このマシン即納できますので、お問い合わせの方お待ちしております。スズキのスイッシュで、まずはですね、一番見ていただきたいのはこのフロントマスク。こんなかっこいいスクーター見たことあります？かっこいい。めっちゃかっこいいですね。エッジ効いてますね。で、このヘッドライトレンズなんですけども、なんか見覚えありませんか？うん、これなんとですね、スズキの現在ですね、新車で一番高い金額を誇ってですね、189万円消費税、204万円というですね、車両の GSX-R1000R っていう究極のマシンがあるんですけども、なんとですね、その R1000R のヘッドライトレンズをそっくりそのままっていうわけではいかないんですけども、似せてですね、R1000R の顔をしたスクーターを作ろうということで、これ僕が勝手に思ってるわけじゃなくて、メーカーの方がそうやって言ってて、 R1000R をイメージして作られたんですよ、このヘッドライトレンズ。すごくないですか？すごい。 GSX-R スプリッツがここにも入っていると。で、今はですね、新車なのでバッテリー繋いでないんですけども、カタログが一応あるんで、光るとですね、こんな感じに光るんですよ。ここが LED のヘッドライトレンズで、両脇がですね、こうピュッピュッとビャッビャッて合わせて、ビャッビャッて合わせて光るというような、この R1000R と一緒ですね。なので結構暗い時にですね、 100m 先からこれが走ってきた R1000R と分かんないくらいの感じですよね。で、あとはですね、ヘッドライトときたら今度テールレンズなんですけども、これもですね、スモークがかっていてすごくかっこいいテールレンズになっております。カタログを読むと、エッジの効いたリアコンビネーションランプは、テールランプ、ストップランプ、ライセンスランプともに、LED を採用していると。すごいかっこいいですよね。で、このマフラーカバーとかもかっこいいデザインでして、ですごい、おっと思ったのが、ちょっとこっちから見ていただいていいですか。リアタイヤの中にこの泥除けのインナーフェンダーがついてるんですよ、うん、ってことはこれフェンダーレスにしたら超かっこよくなりそうじゃないですか。うんうん、いいですよね。で、あとはツインサス、2本サスがついておりまして、あとは純正でステリもサイドスタンドがついております。あとはですね、タンデムステップ、これがですね、僕思うに、女の子とですね、タンデムデートをするとしてですね、一番こう仲が良くなる、距離が近づくタンデムのバイクっていうのは、ハヤブサとかですね、ハーレーとかスポーツバイクとか、ね、そういうものじゃなくてですね、こういう2人乗りができる原付禁止のスクーターなんですよ。これをですね、一緒に2人乗りすると絶対こう仲良くなりますから、はい。で、スズキがですね、女性でもタンデムシートに乗るときに、やっぱりタンデムステップを出さなきゃいけないじゃないですか、ここにあるタンデムステップを。で、そうしたときに女性がこれを、まあ普通でもこう引っ張ったりすると手汚れるし力いるじゃないですか。それをですね、考慮したのかは分かんないですけども、ワンタッチですね、こういう風にこれでタンデムステップが出るようになっております。これだったら女性が後ろに乗るときもですね、非常にこう楽に落ちてれば出るので、これ左右両方ついてで、ここに座ってこれだと。で、こういう原付禁止のスクーターってほぼフラットシートみたいな感じなので、2人乗りもですね、非常に楽なんですよ。で、あとはですね、このリアキャリア、やっぱり原付禁止は通勤快速で使う方も非常に多いので、皆さんそういう感じだとボックスつけますよね。だいたい20リッター、25リッターくらいのボックスをつけて、そこに書類とかですね、会社の道具を入れたりするんですけども、そういう方が多いために最初からもうリアキャリア、この丈夫なやつがついていると。
なので二重乗りする人もですね、ここを掴むことができるので楽だというふうになっております。あとは面白いのがですね、このガソリンの給油口なんですけど、普通スクーターってシートを開けて、ここにちょっと見てみますか。シート開けてみますね。シート開けるときはこの鍵ワンタッチで右に、あ違う、左に回すとこうシートが開くんで、こんな感じでビヨーンと開いて、ヘルメットとかも入るくらいの広い大きさですね。この穴が気になりますけど、これなんか触り心地いいですねで、普通スクーターの場合ってここにヘルメットとか荷物入れたりとかして、ここにガソリンの給油口があるんですよ、うんうん、なのでガソリンスタンド行くとシートから降りてこういう風に入れなきゃいけないんですけども、画期的なのが降りずにですね、スイッシュはガソリンを給油できるんですよ。なんとガソリンの給油口ここについております。ここにガソリンの給油口がついてるんですよ。どうやって開けんのっていうところなんですけども、鍵をですね、ここの鍵を押したまんま右に回すとボコンと、すごい、めっちゃ勢いよく開けますね若いって素晴らしいですねはい、こんな感じで、押せば持ってみます。鍵を押して右に回すとボコンと、こう、で、ここからガソリンを入れてタッチで、あと OK です。すごくないですか。うんうん、タンク容量なんぼなのっていうところなんですけども、 5.5 リットルです、うんうん、タンク容量は。で、燃費がですね、カタログ数値だとリッター51キロすごい、すごい走りますね、うん、なので、だいたい単純計算で280キロくらい満タンで走ります、レギュラーガソリンで。で、あとはですね、収納もバッチコイでですね、ここに小物入れがあるんですよ。で、ここにはですね、こういうペットボトルとかもこう入りますので、で、あとはこれはコンビニフックです。うん、これをこうすることによってここにビニールとかをかけて、スクーターにここを置けるじゃないですか、うんうん、で、こうフッてしてビニールかけてここにコンビニフックつけれるので、便利なものとなってます。あんまり重いものはかけれないですけども、そういう風に使いますね。よくないですか。うん、で、あとこれ大事ですよね。ここに電源があるんですよ。これ外すと中見るとほら USB が、おお、便利、便利ですねよいしょ。で、これで OK で、これもですね、盗難防止のために、ここにダイヤルがあるんですけども、そこをですね、鍵のこの根元を刺すとこうシャッターが閉まると。で、鍵穴のいたずら防止ですね。で、ここを開けるとこうオープンになると。なるほど、鍵のここを使います。へえ、便利ですねはい、そんな感じ。あとはメーターもですね、フル液晶でこういう風についておりまして、めちゃめちゃ便利な、あれこれも言いましたっけ、東南がやっぱり人気なバイクが多いので、 U 字ロックがですね、そこにつけられるように最初から取り付けのパイプとゴムがありますね。どういう風につけるかっていうと、こんな感じで U 字ロックホルダーがこういう風につくんでっていうところですね。あとはそんなところかな。非常にこれは人気な予感がします。人気が出そうな予感がします。青はもう本当に人気で、次回入荷もしばらくかかるみたいなので、非常にですね、早めに購入検討されてから早めの方がいいと思います。で、前後タイヤ10インチですね。10インチで純オイル、エンジンオイルは 0.8 リットルなので、1リッター例えばですね、こういうこれ2サイクルオイルか、これですね、1リッターオイル1本買えばオイル交換も足りるというふうになっております。あとは、実際にですね、シート下がどのくらい入るのかというところなんですけども、一応今ジェットヘルメット店長が使ってるやつですね、持ってきたんですけども、よいしょ、こういうふうに入れて、カタログだと
と1個はギリギリ入るんですよ。ですね、ヘルメットは入りますね。ギリギリ入るような感じです。ジェットヘルメットちょっと大きいので、もうちょっとちっちゃいサイズのジェットヘルメットとか全然入ると思います。でも入るような感じですね。やっと入荷いたしました、スズキのスイッシュ。かっこいいですよね。うん、なんか今までのスクーターの常識を覆すようなデザイン、うんうん、かなりいいと思います。で、これがですね、スズキのスイッシュのカタログになります。スズキのですね、カタログには珍しく、なんとですね、表紙に女性が載っております。小柄で可愛い女性ですね。まあ、こんな感じですね。多分あの原付にしたから2人乗りもできるよっていうような、感じでアピールしてるのかなと。こういう感じで2人乗りもできると、こういう感じでこうあれですよね、気になる女の子とタンデムデートしたらすごい距離縮まると思いますね。で手も汚れずにこうやって汚せるんですよ、これ。そんな感じですね。スズキのスイッシュが入荷しました。で、当店はですね、あの販売できるスイッシュの車両はこれ一夜限りになるので、早めの、ご検討された方は早めの問い合わせのお待ちしております。これがですね、ウェピックバイク選びの方と、ヤフオクの方にも掲載していきますので、そちらがあるんですね、お問い合わせの方お待ちしております。それではスズキのスイッシュのご紹介でした。